絶対髪の毛よりも大事だと思って。そうね、生のさ言って思わない。あ、結構ね、もう気がないの、上から止まってんな、誰窓開けちゃった、すごい。そうですね、僕今日ちょっと人生初めてのミュージックビデオなんで、まあ今回で撮るとは思ってなかったんで、急に言われてびっくりしたんですけど、まあ、こう学校で、テンションも上がる場所で、ちょっと撮影ということなんですけども、まあ何回も見てもらえるような作品ができるように僕たち頑張るので、ぜひ楽しみにしてください。ダンスシーンとかもずっと撮りたかったんで、ちょっと気合を入れて頑張ります。そうなんです、ちょっと嫌ですね、ちょっと嫌ですねとか言っちゃった。なんか芝居はちょっと今日僕は苦手なんで、ちょっとみんなの足を引っ張らないように、逆に引っ張っていけるようにちょっと頑張りたいなと思います。ちょっと両親忙しい。でも体重乗せちゃってる。もう無理これ。もう高速で絶対どうやってやればいいのこれ。よーい、スタート。お、いけるいけるぞ、マジいけるぞ、いけるぞ。なんかだからさ、俺勝てないって言ったじゃん、だから。何も変わらないし、ちょっとなんか外から見てるっていう。何も変わってない。マジ初めて勝った意味なんで。今から廊下のね、かけっこ大会ということにね。小学校の時皆さんどうでした？廊下走っちゃダメだった。いけません。ダメだった。そうだよね。走ってたけどダメだったよね。怒られたよね。めっちゃくっそ怒られたよね。怒られる、怒られる。もうね、今は僕たち中高生走れちゃうんですよということでね、かけっこ大会していきたいと思います。勝ったやつが俺と戦おう。いやということでね、あの向こうの一番向こうの壁、はい、ここから用意どんでスタートして、一番向こうの壁タッチして、こっち帰ってくるから先に帰ってきた。俺先生に怒られても知らないということで、じゃちょっとさ、ちょっとタッチしてから、タイタイの用意どんで、音楽でタイタイの用意どんで、みんなでお前は準備いきます。もう一度審判する。いきます。 On your mark set setオキラーズです。おっと、これ誤爆なのか。おっとおっとおっと、あれはあれ、あの光栄さんが多少おっと、沖縄の少し感じになっておりますが、先に折り返して追加の春橋入ってきました。いや、怖い、嘘、そうでございます。あれ、これは帰ってきたのは光栄光栄光栄ですね、勇気といったところでしょうか。強いですね。あ、入ってきたのは光栄。先生、俺と勝負だ。